皆さん、こんにちは。暇な建築家です。今日は、リニア中央新幹線の開業遅れについてです。JR 東海は2024年3月29日、リニア中央新幹線の品川、名古屋間について、2027年を目指してきた開業時期の目標を断念する方針を明らかにしました。静岡県が着工を認めず、工期は大幅に遅れており、開業は早くても2034年以降となるそうです。JR 東海の丹羽俊介社長が国土交通省の有識者会議に出席し、27年の開業を実現できる状況にはないと明言されました。JR 東海はこれまで、2027年の開業は困難だと説明してきました。早ければ2037年としてきた大阪までの延伸も、影響は避けられない見通しです。南アルプスでトンネルを掘る工事は、山梨、静岡、長野の3県にまたがっています。15年に山梨側で、16年に長野側で工事が始まったが、静岡工区は周辺環境への影響を懸念する静岡県が着工を認めず、当初の計画からすでに6年以上遅れています。静岡側の着工から完成まで10年かかると見積もっており、工期短縮は簡単ではないと判断しました。静岡県の同意が得られなければ、新たな開業時期を示すのも難しいです。会議では、座長の矢野博則、ネクスコ中日本元会長が勝意を捨てて大道にと呼びかける場面もありました。静岡県を念頭に置いた発言とみられています。国の支援を得て、静岡県と対話を進める他に打開策はなさそうです。林官房長官は3月29日の記者会見で、引き続き JR 東海に対して早期開業に向けた努力を促すとともに、関係